48分発快速菜の花指宿行きは2番乗り場です。九州新幹線へ乗り換えのお客様は新幹線乗り場改札口へお越しください。やむを得ず急停車する場合がありますのでご注意ください。 JR 九州からのお願いでした。お客様に IC カード乗車券利用についてのご案内です。ご利用可能エリア内とエリア外をまたがるご乗車の場合、通貨などの IC カード乗車券はご利用になれません。詳しくは駅係員または駅到着後運転士にお尋ねください。 IC カード乗車券ご利用についてのご案内でした。発車までしばらくお待ちください。お待たせしました。20時ちょうどに発車いたします。郡本南鹿児島谷山坂の浦駅で指宿方面の山川駅普通列車です。まもなく発車いたします。発車いたします。閉まるドアにご注意ください。
この列車は山川行きワンマン列車です。運賃表には指宿枕崎線の運賃も表示しています。他の列車から乗り換えられたお客様で整理券をお持ちの方は降車時運転士または駅係員にお申し付けください。次は郡本です。まもなく郡本です。降り口は右側です。開くドアにご注意ください。お降りの際はお忘れ物のないようにご注意ください。遅れております。行き違い列車と行き違います。発車までしばらくお待ちください。遅れております。行き違い列車と行き違います。発車までしばらくお待ちください。お客様にご案内いたします。ただいま、指宿地区大雨の影響により、指宿地区大雨の影響により、須磨から指宿間、ただいま、大雨の影響により列車が止まっております。そのため、ただいま、舞浜駅で、しばらくの間停車いたします。お乗車には大変ご迷惑をおかけいたしております。発車までしばらくお待ちください。ただいま列車が止まっております。指宿地区、まだ大雨が続いているため、点検にも入れてない状況です。発車まで大幅に時間を要する見込みです。お客様にはご迷惑をおかけいたしております。もうしばらくお待ちください。情報が入り次第、連絡いたします。ただいまの大雨の影響により列車が止まっております。まだ点検にも入れておりません。大幅に発車まで時間を要する見込みです。お客様には大変ご迷惑をおかけいたしております。情報が入り次第、ご連絡いたします。ただいまの情報によりますと、大型バスにて、お客様を、駅までお送りいたします。21時50分頃の到着です。発車までしばらく、到着までもうしばらくお待ちください。ただいまバスが到着いたしました。